日本橋君栄1月27日の1993年10月9日は日本の歌手。本名は荒井清子。日本橋で芸者をしていたが折からのウぐいす芸者ブームで1934年日東レコードからデビュー。ビクターのシマル、ョウタ太郎、コロンビアのおマまる、豆、千代、藤本23吉、赤坂小梅。 ポリドールの浅草港、新橋、清蔵、定築の備地奴らと並んで活躍する。その後、ポリドールの専属となり、1937年、蛇の目の陰でオヒットさせている。他の曲には、お夏、狂乱、五月雨傘、島の夕波などがある。戦後もポリドールに残り、1948年11月には、各社協作の単行説が大ヒット。 1950年には、低築の微地圧と共作になった、ソーラン節をヒットさせたが、その後は、ヒット曲に恵まれず、吹き込みも減っていった。昭和30年代からは小唄、葉歌、俗用といった方角を専門に活動するようになり、日本ビクターに移籍。弟子を取り、後進の育成に精進する傍ら、自らも方角の普及に努めた。 1965年頃からの夏メロブームの時期には、テレビ東京の夏メロ番組にも出演し、往年のヒット曲を披露している。1971年には芸術最小優秀賞を受賞。1975年には山田鈴主演の舞台、たぬき」の音楽を担当し、大評判となった。 1992年秋頃から体調を崩し、翌1993年1月には、ハウタの家元を退りく。1993年10月9日、急性心不全で死去、78歳だった。その他、数多くのハウタ、小ウタ、俗用がある。ありがとうございます。